こんにちは。日本学術書道会の田村貴壇です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説本を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いてみます。今日の言葉は、花は無心にして蝶を招き、蝶は無心にして花を尋ぬです。花は無心だけれど蝶を招き寄せ、蝶は無心で花を尋ね飛ぶということで、囚われ計らいなど心にかかるものが全くないこと、無下自在な働きを生み出す無色透明な境地を表します。また通り物言わざれども、詩もおのずから道をなすと同じく、徳のある人のところには自然に人が集まることの比喩にも用いられます。それでは今から、花は無心にして蝶を招き、蝶は無心にして花を尋ぬを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。